船も越えるかもしれません。車が堤防を越えました。今船も堤防を越えるかもしれない。信じられません。もう建物の1階は完全に水の下になりました。早速避難がしている人がいたので、その方たちの撮影に向かいながら一緒に、避難道路に行ってました。避難して山の方に高台に上がっていく道路があるわけですね。そしてこれ津波が襲ったのはだいたい揺れてから何分後ぐらいですか？30分はかかっていないかな。30分かかっていない、だいたい3時10分前後なんでしょうか。この雪崩、海水がこう街を飲み込むように入ってきましたけれども、この時の感じというのはどういう感じなんでしょうか？ものすごい、音と、そしてご覧のように土煙というか上がりましてですね、中には車の中に取り残されたまま流された、人たちの姿も確認できました。そうですか。ほとんどこれを見ていますと木造の家屋はもうひとたまりもなく、そして鉄筋の建物だけが残っている。避難している子どもたち、泣いてますね。そうですね。この高台を避難して、その高台からその街が飲まれていく様子を見ながら、もう涙ぐんで皆さんそれをご覧になっていますね。この波というのはこの後はもうしばらくずっと水浸しの状態になっていくわけですか？そうですね。釜石駅前では腰のあたりまで、腰のあたり、しばらく浸水していました。街がまさに津波に飲み込まれていく様子、柳田記者もこれレポートしていますけれども、これ高さでいうと建物の何階ぐらいまで来てますか？この段階で。テレビ朝の釜石報道部があるのがビルの2階にありまして、でもう窓ガラスが割れて、室内に水が侵入してもうダメになっている。3階以降は、水は来ましたけどガラスは割れてない状況で。じゃあ2階の上ぐらいまでということですから、普通の感覚で計算すると4、5メートルというところでしょうかね。これビルの屋上に避難している方もいますね。中には一夜を、ビルの屋上で過ごして今朝救出された方もいらっしゃいます。もう降りようにも降りられなくなった方ですね。この高台に上がった方というのはこの後、決められた避難所の方に行かれたんでしょうか？そうですね。この避難道路なんですけれども、釜石市役所の方につながっている。屋上がにわかにざわめきました。Suddenly, there was activity on the roof. Someone shouts, "There is still another person." They ask self-defense force troops to help. 車の中に生存者がいました。
お年寄りが閉じ込められていたのです。An elderly person had been stuck in this car. 10分後、 The person was rescued safely 10 minutes later. お年寄りは3人いました。 It turned out there were 3 elderly people. Not get out. 身動きできなかったの And で for す。 20 hours, they were trapped in the car. This woman says that she was washed away by the waves and that she was afraid.